はい、皆さんこんばんは。今日はね、セガール合気道についてちょっと語ってみようかなと思います。まあ一応ね、私直系といえば直系なんですけども、スティーブン・セガールね、僕はやっぱ小学校中学校ぐらいの頃かな、彼の映画に憧れて、習うならこういうの習いたいなって思って、彼のね、もう道場に行ったわけですけども、やっぱり刑事ニコとか、英大で言うとアボブだろうですけども、刑事ニコとか、あの辺のね、80年代90年代のセガールかっこよかったですからね、純粋にあれに憧れて入ったわけですけどね、スティーブン・セガールのその合気道っていうものね、あとはコマーシャルも一時期結構来てましたよね、セガールは。ゴムトのコマーションの長の時やってる時もかっこよかったですよね。あの頃のセガールはまだ体絞れてたから、すごくインパクトあったなって気がします。なんかね、東京の武道館で行われたセガールのセミ、セガールがなんか合気道のセミナーで招待されてやってた時に見た時に、ふてふてしい態度というか、なんというか、威風堂々っていい表現すればいいのかな。あの時スティーブン・セガール42歳でね、あの時と同じ年に自分がなっちゃったなぁなんて思うと、いろいろ感慨深いものがあります。あの貫禄はちょっと出ねえなって思っちゃいます。ちなみに裏話ですけど、日本武道館の時にセガールと一緒に、来てて、で松岡先生、あの時なんか右手首をめちゃくちゃ痛めてた、右だか左だか忘れちゃったんですけど、どっちかの手首、左かな、もうめちゃくちゃ痛めてたらしいんですよ。もうなんかもう激痛が走るみたいな時に、でね、それでセミナーやって、デモンストレーションやってた時に、セガールがその痛めてる右手首を容赦なく攻めてきて、結構しんどかったって先生は言ってましたね。動画見ると先生痛がってると思うんですから、マジで痛かったみたいです。なんか容赦ね、武道家としてはそうかもしれないけど、相手が弱ってるとこ攻めるっていうのは、演舞会でそれやるのもどうよって気もするんですけどもね。あとうちのカルロスとか、俺の先輩とか何人かと、あともう一人日本人がいたんだ。あの人実はね、セガールのファンだけどね、弟子じゃないんですよね。なんか一応永住権持ってて、たまに来てて、年に1回ぐらいちょっと来て帰ってるぐらいで、ただ単にセガールのファンって形で、もうお情けでセガールのあれで黒帯締めさせてもらってるっていう人なんですけど、あの人ならどうしてんのかな。松岡先生にちょっと年上なんだけど、名前を言うのはちょっと控えようと思う。仙台でやってるんですけどね、あんですけど、一回だけ面識はあるけど、稽古しに来たなって。まあ所詮よその道場で合気道やってて、セガールのファンでちょっとセガールのクラス何回か出たぐらいじゃセガールの技できないんですけど、でそのセガールの技なんですけどね、セガールの技、まあ代表的なイリミ投げとかねありますけど、セガール自身がめちゃくちゃでかいじゃないですか。で身体能力もめちゃくちゃで、本当別に合気道やらなくても他の武道、何に武道やっても一流になったんだろうななんていうぐらいのね、探究力と研究熱心と身体能力を兼ね備えた人なんですけども、だからセガールがやっちゃうと、いやセガールが強いんでしょうみたいな話になってきちゃうんですけど、でもね、実はね、セガールの合気道って本当によくできてんですよね。というのはですね、僕の師匠ですよね、要するに松岡先生、セガールがアメリカに行くときに、自分の道場の一番弟子をアメリカに連れてって、それでセガール道場の切り盛りをさせたのが僕の師匠で、僕の先輩たちとか先生はセガールの初期の頃の映画にも出ててやってるんですけど、松岡先生は小さいんですよ。まあもう皆さんご存知だと思うんですけど、170ちょっとぐらい、ちょっともないかな、下手すると170ないかもしれないぐらいの身長なんですけども、それでね、セガールと同じ技ができんですよ、当然入り身投げも含めてね。で、ね、セガールが道場って言ったって、セガールの弟子の ほぼ全員がセガールが指導したわけじゃなくて、松岡先生が指導してて、それは僕も含まれるんですけど、そのセガールの技ってのを170センチぐらいの僕の先生がちゃんと継承して、それを指導して、でみんなができるようになってるっていうのが、やっぱり技の完成度が高いんじゃないかなって思います。つまりこの
セガールをやるとセガールの身体能力ありきに見えちゃうんですけど、実は彼が作った技はそんなに身体能力に依存してないっていうか、小さい人でもちゃんと同じような技ができる。いくつかの技を工夫する必要があるんですけど、それでもやっぱ指導する側として同じことが指導できるっていうのがね、やっぱりセガールの技のね、あの魅力というか完成度が高いんじゃないかなと思います。やっぱあの手が小さい人を引きて、さらにね、背が小さいだけじゃなくて、松岡先生そんなに力腕自慢のある体型、いわゆるザ日本の武道家っていうあんこ型のがっちりした体してるわけでもなくて、どっちかっていうと華奢な感じですからね。あの背が低いだけじゃなくて、芯もどっちかっていうと細いですけど、それでもあれだけあの猛者を作っていって、セガールの受け身もやって、でセガールの技もやって、同じことをやって、同じデモンストレーションをちゃんとやれてるっていうのは、やっぱそれはあの松岡先生の能力、武道家としての才能も高いとは思うんですけど、同時にあの技そのものの質が高いからこそ凡庸性が効くというか、でかい人が使っても小さい人が使っても、非力な人が使ってもちゃんと一定の成果が出るっていうのは、あのセガールの技の合気道もあのすごいとこじゃないかなとは思ってるし、僕が気に入ってるとこでもありますね。あの関節技なんかある一定レベルの力の強さが必要なんですけど、僕が自身が自分で指導しててね、やっぱ女の子とかに教えててもしっかり決まればね、ちゃんと効果がある、要は痛いというか、まあ、コントロールできるっていう感じで自分で受けてて、自分の中でもね、小学校5年生ぐらいの女の子の力じゃ関節は決められねえかなと思ってたんですけど、意外と指導しててやっていくと、意外とちゃんと決まるなみたいな。で、それ弟子たちが他のお弟子さんにかけてるのを見ると、女の子たちがちゃんと決まってるなって思うと、やっぱ完成度高いなと思います。ですからね、合気道なんか、まあ、合気道に限らないですけど、他の技でもね、あのその人の身体能力に依存しているのか、誰が使っても強いのかで、やっぱりその使ってる技の完成度が非常に高いんじゃないかな、あの完成度がよく出るんじゃないかなと思います。そういった意味ではセガールの技は本当に身体能力にそんなに依存してないっていうのが、セガールにしてはよく してはって表現も変だな。セガールが作ってるっていう、そのセガールの身体能力から生まれた技にしては本当によく考えられてるなと思います。セガール自身がね、あの回数の動画はあのフィルムとかもいっぱい所要してて、あのもうフィルムが擦り切れるまで見て研究したなんて言ってますから、やっぱ相当研究熱心な人だったと思うんですよね。当然ね、最終的に選んだ師匠が阿部先生っていうのも、またやっぱセガール自身の目付けの能力の高さっていうのもあるんでしょうし、まああそこでね、池田先生にボコボコにされたから弟子入りしたんじゃないかっていう話もあるんですけど、まあそれは知る人ぞ知るストーリーですけど、うん、とかね、その技の研究っていうのはやっぱりあのすごかったし、今でもなんかね、たまになんかあのロシアで指導してる動画を見てたりとかするんですけど、僕は基本的に合気道は一部の師範をの合気道の師範を除いて、基本的には松岡先生とあのセガールの動画しか見ないんですけど、今見ても勉強になることいっぱいあるので、あやっぱりすごいなっていうのと、あとなんかね、一部の動画でなんか沖縄の空手の先生のとこに行って、なんかあのいろいろ技を勉強してるセガールの動画がネット上にもありますけど、ああいうの見ると、あ今でもやっぱり武道に対する一つの情熱っていうのはあの人失ってないんだなっていうのはちょっと安心はしますね。ちょっとあやっぱいろいろと悪いこともいっぱいあるんですけど、でもセガール自身のその武道に対する情熱が冷めてないっていうのは、ちょっとそれセガール見て合気道を始めた人としては、一人としてはちょっとあの安心するところもありますよね。あの一回なんかね、なんか機会があったら技を受けてみたいですね。なんかたまにはこうああいう緊張感のある受け身を取るのもまだ若いので、僕もセガールの受け身なんかちょっと取らせてもらって、緊迫感、緊張感のある受け身の練習をしたいなと思います。ちょっとセガールのところで道場で受け身なんか取ったら、本当それこそ松岡先生と絶縁になるだろうなって感じでしょうけどね。でもやっぱね、ね、ただ単にこう受け身取るだけじゃなくて、本当にあの人、さっき言ったみたいに松岡先生怪我してるところも容赦なく攻めてくるような人なので、そういう人のね受けを取るっていうのは、ある意味かなり高いレベルの受けを求められると思うし、そういうでのを意識してやると非常にいいんじゃないかなと思います。
やっぱあの松岡先生の門弟としてね、やっぱりあの黒帯締めてる以上は、セガールの受けが取れるっていうのはそういう証でもありますので、あのそういう証に恥じない受け身をちょっと気合入れてやってみるのも面白そうだなと。技に関してちょっと話すとまた別長くなるので、それはそれで別にあの別の機会を設けてまた話そうと思うんですけども、まあそのセガールの合気道っていうのがセガールだけじゃなくて、その身長が低い人が使ってもできる、その身体的にそのどっちかっていうと華奢な人間がやっても同じことができるっていうのがセガールの技の完成度の高いところですっていうのはちょっと今日ちょっと話したかったんですね。そういう技をね、僕も自分あの弟子に伝えられればいいかなと思ってます。僕自身ね、日本人にしてみれば背も高い方ですし、あの体育も恵まれている方なんですけど、だからといって僕の身体能力に依存した技ではなくて、これはあくまであのうまく使えば女性でも全然問題なくできるっていう技をちゃんと指導してる、指導できるようにやりたいと思ってますので、今日はちょっとそんなセガールの合気道っていうものが彼の見かけに騙されずに意外と完成度が高いっていうことをね、ちょっと話そうかって話したかったと話させてもらいましたね。まあ、セガール合気道に関してはね、僕は唯一の後継者ってわけじゃなくって、まず当然筆頭に松岡先生がいて、松岡先生が育てた黒帯もかなりいっぱいいて、彼らみんな同じようなことできますので、まあ、そんなにそういった意味ではね、日本で僕以外いないですけど、まあ昔の弟子はいるみたいなんですけど、今やってんのかなって感じなんですけども、あのそんなに希少価値が高いものではないんですけど、それこそセガールが日本で教えてた時の黒帯の人もいっぱいいますし、あの藤谷先生のとことかね、あの吹田の呪詛かあれはのオリジナル天津道場の合気道も、まあそういうこと言うと藤田先生とか怒ると思うんでしょうけど、セガール合気道に憧れてるんだったらその子の道場もいいと思います。あの同じような技やりますので、あの厳密に完璧に同じってわけではないんですけども、あのかなり似てるところはありますし、藤田先生あの Facebook で仲いいんですけどあのすごい素晴らしい先生なの、ね、で、特にそれこそ彼女女性ですから、年配の女性ですから、それでも素晴らしい技指導されてるので、やっぱりそういった意味ではね、完成度の高い合気道をちゃんと作ったんだなとは思ってます。もちろんね、彼の時代というよりはいろんな大先生を含めていろんな先生の研究結果だとは思うんですけども、そういった意味でね、セガール合気道、セガールのイメージにあの囚われないで見た時に、意外とよくできた合気道なので、よかったら皆さんもあの研究するなりなんなりして、もう一度そういう側面で見てもらえるといいかなと思います。